川崎の KH400 に乗ってます。もともとはやっぱり高校時代とかにバイク乗っててやんちゃなバイク乗ったりとかしてて、で先輩、地元の先輩がその当時 KH 乗ってて、でいいな、かっこいいなと思ったりとか、それこそぶっ込みのタクでワンパンの秋夫が乗ってるレインボーカラーのケッチがいつか乗ってみたいなと思ったまんま、バイク降りちゃって、でちょっと落ち着いた25ぐらいですかねにやっぱ乗りたいなと思って、で親父の後輩がたまたまケッチ10台ぐらい自分で組んで持ってるマニアの人がいて、でその人にお願いして1台譲ってもらって、最初は250だったんですけど、でそこから250乗ってて、でいい400が入ったよっていうのを聞いて、じゃあ25から400買おうってで買ってって感じですね。はい。バックオンっていうロックバンドで MC やってる、T だと言います。そうですね、本当に最初は先輩とかから N チビって50cc のN チビボロボロなのをなんかみんなで買ったりとかして、でみんなで乗り回したりとかしてたんですけど、なんかそこから高校免許取って、でおのおのバイク乗って、でなんかみんなで走りに行ったりとかばっかやってたんですけど、でやっぱり高校でいろんな友達ができて、でそこから仕事してとか、でもやっぱり音楽やりたくって、で音楽の方をやってるうちになんかだんだんフェードアウトしてっちゃった感じですね。もうちっちゃい頃からモトクロスとかやってたので、やっぱりバイク乗りたいなみたいな感じだったですね。高校ぐらいで自分もバイク持って、インパルス乗ってる時とかにその地元の先輩が GS だったりケッチだったりとか乗ってて、で初めてその本物のケッチ生で見た時に、全然その時は純正だったのかな、まだ買ったばっかりかなんかで純正だったのか分かんないですけど、で乗らせてもらったら、なんかこんな感じなんだ、ちっちゃみたいな、なんか自転車みたいだなみたいな、なんか思ってたのと違うなっていうのはあったんですけど、でもなんかこんなチャリなのにこんな速いのみたいな感覚になって、でもやっぱり高いなっていうか、であとやっぱ周りに言われるのすぐ壊れるよとか、親父世代とかなんかやめとけやめとけみたいな言われるんですよ。現行の方が一番いいからみたいな。いやだから確かになって思いながら、その親父世代とかってそれこそ RZ とか乗ってたって言うんですけど、それだ RZ だって乗ってたわけじゃんみたいな言うと、その当時新しいバイクだからなって言われて、 CBX だって旧車じゃねえからなみたいな、新しいバイクだからって、新型のバイクだから新型のバイクをみんな買うんだよっつって、だから古いものなんか買わないっつって、その当時の人って言われて、だからそういう確かにそうだよなと思いながら、だから僕らとかの世代になってくると
その古いバイク、その80年代90年代の暴走族のスタイルがすごいかっこよくって、やっぱあれに憧れちゃうから、やっぱり旧車をこう求めちゃうっていうか、もうサウンド感もそうだし、やっぱミドルクラスがやっぱりめちゃくちゃかっこいいなっていう。いや不安ですよいまだにもうめちゃくちゃ不安で、今日もいやこれ途中で止まっちゃったらどうしようとか、それこそ僕音楽やってる時はまあかっこつけてるって言い方変ですけど、まあそうやってやってる時を見てる先輩たちもいるんですけど、一緒に走り行く時先輩たちはもう本当に体の一部みたいな感じでパッとエンジンかけて、でパッと調子悪くてもパッてその場で直すんですよ。で僕がちょっとでもこうじゃあ行くよってなった時にかぶっちゃってたりとかで、キックでかかんない時とかに歌ってる時はかっこいいのになみたいなやつめちゃくちゃ飛んでくるんですよ。いや恥ずかしいと思いながら、そうなんですよ。だからもうちょっとみんなが行く前に早めにもうキックでエンジンかけといてとかってやってますね。200、300キロとかちょっと遠出の時は Z900RS とかで行ったりして、まあそんぐらいの距離になると周りもみんな大型だったりとか現行で行ったりするんで、それでまあ行ってもう割と200キロ150キロとか片道150片道200ぐらいだったらケチで行くっすね。であとはもうみんなそれぞれ工具持って、それこそ仲間の以前出てたボビーさんとか、ボビーさんとやっぱピストン持ってるじゃないですか大丈夫大丈夫みたいな、何かあっても大丈夫だからみたいな。結構みんなすごいなんだろうな、トラブルがあった時もやっぱみんなで対処してくれるんで、そこら辺は心配はないですけど、なんか迷惑かけちゃったら申し訳ないなっていうのではありますけどね。そういうなんかドキドキ感というか。ちょうど、Z1R 乗ってる同級生と、それこそまたちょっと栃木の方かなにラーメン食べに行こうよって言って、でバックステップつけたんですよ。つけてちょっと試しに、まあ、セパハンつけてバーってちょっとレーシーな感じで走ってみようと思って走ってて、3車線の一番右を走ってたんですよ、追い越し車線を。しかもなぜかものすごい調子良かったんですよ。吹き上がりもいいし、でうわすっごい調子いいわと思って、その友達もめちゃくちゃ調子いいじゃん、すごい速いねみたいな感じで言われたんですよ。でしょなんて思いながら乗ってたらプスンってなんか一瞬エンストみたいになって、えって思ってしたらガキンって音鳴って、まさかって思って、もう怖くてバッてすぐクラッチ握って、でもう打力で一番右車線にいるんですよ。で路肩に行くまでに他にもまあ車いるじゃないですか。どうしようと思って、その異変をその友達が左車線走ってたんで異変に気づいたのか、なんかこうサインみたいのしてくれて、でその惰性でこう左に寄ってくのをそいつがこう前に車が来ないようにやってくれて、もう左に寄せて、で何なんだろうと思ってキック下ろしたら降りなくって、うわーやってしまったと思って、だけど
いやもうなんかそういうレッカーとか呼ぼうか迷ってる時に、まあ、もうちょっと蹴ってみるかなみたいな感じでカンカンって何回かやったら降りて、であれこれいけるかなって思って、でゾイルを持ってたんでプラグ抜いて上から数滴垂らしてまたつけて、でこう何回かキックしてったらかかったんですよ。かかって、でも抱きつきを起こしたってことだと思うんですよ。で佐野ラーメン食べに栃木に向かってたんですけど、すぐ降りてバーミヤンでラーメン食べましたからねいやバーミヤンも美味しいんですけど、それ食べてすっごいこれケチかっていうぐらいのすっごい遅い速度で帰りましたね。あ、でも走りました。そっかそっか。でもよくそこでねクラッチをやっぱりそこはやっぱりちゃんと頭にどっかでそうですね、考えてたからっていうのはやっぱりあるでしょうね。あとやっぱ先輩とかがよく言うのが焼き付いたり抱きついたりする前ってめちゃくちゃ調子よく感じるからって言われて、ですげえ調子いいだろうって調子乗ってったんですけど、やっぱどっかで怖いなっていうのがあって、ずっとまあ癖なのかクラッチに手かけてるんですよ。いつもこうやってすぐパッと握れるようにかけてるんで、多分それが反応したんだと思うんですよね。なんですね。いや俺もだからマッハ乗っててそれが怖くて、もし追い越し車線でエンジンがきついてタイヤロックしてズルズルズルっていってこけたりとかしたらね、もう絶対後ろに車いたらもう突っ込まれちゃうだろうなっていうのがそうあるから、やっぱり急車乗りのね皆さんほらマッハだとキャブの張り付きアクセルが戻らないっていうのもあったから、そういう時もやっぱりまずクラッチ切らなきゃっていうのがあるから、いやそれ良かったですね。そこにちゃんとそういう癖があって。だからなんかそれこそ先輩とかはもうぶん回せよみたいな、それが一番いい乗り方だっていう、そのプラグを焼くイメージで走れよっていうんですけど、僕は逆でピストンにオイルをかけるイメージで走っちゃうっていうかだからこう高速とかで走っててもなんか定期的に打力で走って、でアクセルちょっと煽ってオイル噴射してるイメージというか、潤滑させてからまた走って乾いた音になってきたらまたクラッチ握ってちょっと煽ってっていうのを繰り返してやってますね。でやっぱり大事だから大丈夫だよっつって、壊れたら直しゃいいんだからって言われるんですけど、だってさみたいな、高いじゃんみたいなで大事じゃんってなっちゃうんですよ。だからなんだろうな、やっぱりこう割と控えめな走り方しちゃうっていう感じですね。さっきおまわりさんに怒られたのあれティーナさんだよね。あれ違うかな。ほら浅草の前でボンボン。あ、怒られた。あれで怒られたよね。怒られましたね。からかしすると迷惑なんでやめてくださいって言われてティーナさんで言われたもんね。そうですね
でもだってそういうバイクじゃないですか。もうっていうか煽ってないと通奏だから。そうです。だから多分若いおまわりさんなんでしょうね。その年配のおまわりさんとかだとなんか結構知っててまあしょうがねえよみたいな感じで言われるんですけど、一応まあ言われますけど、空ぶかしってわけじゃないんだよな。そうそう、だから多分旧社会と、はい、旧社会がバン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 って言ってるのと、多分区別がついてないのかもしれないですね。まあでもバイク興味ない人はもう全部バイク乗りは全部そうですね、うるさいって言われちゃいますね。まあ多分ですけど、その地元好きだなって思ったのってバンドやってツアーとか行くようになってからなんですよね。行って帰ってきた時に本当に帰ってきたなっていう感じになって、でさらに今度海外によく行くようになったらなおさらその地元愛が強まり、あとそうですね、なんかあと子供3人いるんですけど、子供を育てていく上でまあ僕片親なんですけど、まあ、姉だったりとかがいるんで、妹だったり、いるんで見てくれたりとか、僕がそういう仕事なので、家を空けることが多かったりとかなんで、奥さんの方も助産師なので、3交代とか夜勤とかあるんで、なんかそれを時間を調節しながらやってるんですけど、どうにもならない、海外に行った時とかはもうどうにもならない時とかはなんかいろんな人に力借りたりとか、あとやっぱりで僕料理好きで家でいつもご飯は僕が作るんですけど、夕方買い物にスーパー行くと友達のお母さんたちと会うんですけど、今日の晩ご飯何にするとか、おすすめのレシピとか、これいいよとかこれ安いよっていう情報交換しながら買い物したりとか、やっぱ足立区民っぽいよねとかって言われるんですけど、足立っぽいよとか言われるんですけど、でしょっていう、最高だろって言っちゃいますけど、よく行くお店があっちに行った時あって、おでん屋さんがあって、そことか、あともんじゃ屋さんとか行きました。なんかおでんの出汁に、焼酎出汁割り、出汁割りとか冬場とか渋いなじゃあ結構ね、タトゥーとか入ってると、でヒップホップ好きっていうとやっぱりアメカジとかそういうの方がイメでアメ車乗ってっていう人多いじゃないですか。なんか昭和時代っていうか、その昭和59年生まれなんで、ちょっとだけですけど昭和時代、だけどやっぱその匂いっていうか、がすごい好きで、駄菓子屋とかいまだに子供連れて行くし、もっといいお菓子とかあるんだろうけど、なんかやっぱそれがめちゃくちゃなるほど。そうですね、例えば僕がもしもう一回乗りたいって思って、本当はケッチ乗りたいけどやっぱりこっち現行車、手頃な方とか選んでたらどうなってたかは分からないですけど、ケッチを選んですごいいっぱい壊れたし
直したし走ったし事故りかけたし、だけどこう思い出すと全部なんだろうな、辛かったってより面白かったなっていう方がすごい多くて、その時は辛かったりするんですけど、でもなんかなんでこいつ動かねえんだよって思うんですけど、でもちゃんとかかった時とかの喜びたるや半端じゃなくて、分かんない3分の2は直してたりとか修理してたりするのかもしれないですけど、で乗れてんのは3分の1ぐらいかもしれないんですけど、で高いかもしれないですし出費も多いかもしれないですけど、でもやっぱりこれでしかないものっていうのが楽しさっていうのがあるので、なんか踏み出してみないとその状況にはいけないので、これから欲しいって思う人がいたら迷うと思いますけど、それは事故を知ったら危ないですし、だけど、迷うけど本当に欲しいって思ったら絶対、ね、手に入れて乗るべきだし、壊れても絶対その乗ってる人たちはその辛さを知ってるから助けてくれるし、で今で言ったら SNS があるしつながることも多分もっと以前よりはもっと楽になってる、ハードルが下がってるはずだと思うので、なんか妥協しないでほしいなみたいな、本当に欲しいものを買うべきというか欲しいものに乗るべきだなっていうのはありますね。知識は後からやっぱり乗ってるうちについてくるし、違った乗り方する、同じバイクでも違った乗り方違った考え方する方もいるし、自分にしかない乗り方をする人もいるし、それぞれなので正解がどれが正解なのかっていうのはそのスタイルも含めあるんで、やっぱり迷うと思うけど絶対欲しいものに乗るべき、乗りたいものに乗るべきだと僕は思いますね。はい、実際だってピーターさんもね、今はまあ経験積んできたけどね、多分乗った時って全然詳しいわけじゃなかった。じゃあもうすぐ演出としてかぶって演出として何なんだよこのバイクみたいな。でフォースだとみんなセルとかで一発でかかってですぐバーンと走り出していいなってたまに思ったりするんですけど、でもなんでかかんないんだよなんでかかんないんだよってなってるうちにかかった時のただエンジンをかけるっていうだけでめちゃくちゃ酒が進むぐらいもう飲みたくなるぐらい今日エンジン一発でかかったみたいなのを思い出しながら酒何杯でも飲めるみたいな感じになったりとかしますもんね。だからやっぱりそういうなんだろうな、そういうとこなのかな、って思いますねはい。Every single day I feel it. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get my reps up. In the gym, I gotta get my working. I can't leave it all the chances, make it certain. Yeah, I had to lose it all to find my purpose. Yeah, but I won't do that twice, it made me nervous. Let's get to working. I'm like check one, check two, gon' get these things now. Want this, want that, gotta understand that. Jokes on you, boy, tell me you the man now. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get